やっほー、皆さんこんにちは、としょうちょです。はい、生育診断系ですね、麦の草の状況とか、草まあまあこれはあるね、でも少ない方だと思います。この辺は、これが西村農園さんの、スリップオールアシダで西村さんが撒いたやつですね。その後の防除は同じですね、多分リベレーターやってます。やっぱりこっちはまあちょっと一部こうカラス麦だっけあるけど、大体そんなに悪くないので。でこっちやっぱひどいな、うちの田んぼ、うちの畑ひどいな。まあもっと向こうの方に綺麗なとこいっぱいありますけど、こっちはもうまあ何箇所か枯れるとこもあるけど、あとはもう突っ張りです。あとこの通路ね、通路がもうアホかっていう感じですね。でここは大工事入れたとこですね。で乾燥具合はね、雨跡でこんだけ乾いてればなかなか立派なもんでしょう。これしっかり排水できてますね。はい、がっぽり水を掘りましたね。で向こう側もガバッと掘って、まあこの雨の後でこれぐらいの乾き具合ならバッチリ。でも草がやばいやばい。小麦自体はね結構いい生育をしてますけど、まあ一部枯れるかなこの辺とかね。まあ潰すにはもったいないぐらいの、まあ部分的に選んで刈る感じですね。まあ難儀しますよ。でもこれコンバインで無理して草に突っ込むとね、もう悲惨ですからね。まあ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 、はい、やっぱりね綺麗に削除して表面がペタッとなって、そこにしっかり、表面に土壌処理系が決まるとあんな風になって、それがダメだとこんな風になりますね。ただまあ排水性は多分なんとか外からね入ってくる水は食い止められた感があるんで、磁気策でね頑張りましょう。しっかり土をこの細かくして多少していきたいと思いまーす。バイバーイ、どうしようでした。あーしんどい、年だな、最近やっぱしんどいな。うわー草すげー、チッパーでマジこれ入らんと、刈り取りに来ることすらできないねこれ。あ、綺麗な花咲いてる、なんだっけこれ、豆ですねこれ。はい、じゃあまた戻っていきまーす。